日々雑学。今回は白露型駆逐艦1番艦白露をざっくり解説するのだ。白露は1933年11月14日佐世保交渉に適航、1935年4月5日浸水、1936年8月20日竣工したのだ。白露型は1番艦白露を含め、2番艦しぐれ、3番艦村雨、4番艦夕立、5番艦春雨、6番艦さみだれ、7番艦海風、8番艦山風、9番艦川風、10番艦鈴風の計10隻が存在するのだ。1936年、昭和11年、10月上旬北海道で陸軍特別大演習が実施されるにあたり、昭和天皇は戦艦飛栄をお召し艦として横須賀から北海道へ向かうことになった。竣工したばかりの白露しぐれはお召し艦飛栄の具部艦に指定され、9月24日から10月12日まで同艦と行動を共にした。この北海道行航後も飛栄、白露、しぐれは行動を共にする。白露としぐれは同年10月29日神戸沖で行われた昭和11年特別大演習艦艦式、お召し艦飛栄、具部艦長海、愛宕、足柄、二三課、再びお召し艦飛栄または愛宕の具部艦、航海時、海軍兵学校行航時となり、10月30日の飛栄横須賀着まで特別任務を遂行した。1938年、昭和13年、第27駆逐隊が編成される。白露型2隻、白露、しぐれ、戸初春型2隻、有明、夕暮れの混成部隊であった。太平洋戦争開戦時、同隊は第1艦隊第1水雷戦隊、旗艦阿武隈、弥属市、柱島白地に所在していた。山本五十六連合艦隊司令長官の座上する戦艦長門、陸奥島と共に小笠原近海まで進出している。なお旗艦阿武隈及び第一水雷戦隊所属の第17駆逐隊、谷風、浦風、浜風、磯風、罠雲機動部隊の警戒部隊として真珠湾攻撃に参加しており、第27駆逐隊とは別行動であった。1942年、昭和17年1月中旬、白露、しぐれは第9戦隊、定巡洋艦大井、北上、の指揮下に入り、台湾方面への輸送船団を護衛した。5月、珊瑚海海戦に参加、6月のミッドウェー海戦では中途まで出撃した。7月中旬、艦隊の編成が変わり、第27駆逐隊は第4水雷戦隊に所属する。8月、第27駆逐隊はマーシャル諸島で活動。8月17日にアメリカ軍による魔禁奇襲上陸があり、それを受けてトラックにあった第6根拠地帯連合陸戦隊が白露、しぐれ、第36号哨戒艇により増援として魔禁へ送られた。白露としぐれは8月18日にトラックを出撃し、8月21日に魔禁について陸戦隊を上陸させた。9月2日、アパママを占領。以後、しぐれと共にガダルカナル島輸送作戦に7回従事。10月24日、ガダルカナル島米軍ヘンダーソン飛行場に対する日本陸軍総攻撃に呼応し、日本海軍は陸上支援及び脱出前艦隊攻撃のため小規模の艦隊を派遣した。白露は第6駆逐隊司令山田大佐の指揮下に入り、第6駆逐隊、暁、雷鎚と共に突撃隊を編成。谷第2攻撃隊、機関秋月、第2駆逐隊、村雨、さみだれ、夕立、春雨、由良、輸送隊、布設艦津軽、定巡竜田、27区、しぐれ、有明、東賀ガダルカナル島ルンガ白地への突入を機として行動を開始していた。突撃隊3隻、暁、雷鎚、白露は25日朝にルンガ白地への突入に成功。定巡洋艦1隻、駆逐艦1隻撃沈を報告。
実際は駆逐艦全員に対し損傷を与え、艦隊エーセンセミノール沿岸哨戒艇 YP-284 を撃沈という戦果を挙げた。一空襲を受けるが3隻とも重大な損傷を受けることはなかった。だが第二攻撃隊は SBD ドオントレス急降下爆撃機と B17 型爆撃機の波状攻撃を受け、由良沈没、秋月中波、サミダレ小波の損害を受けた。4水戦機関は秋月より村雨、続いて朝雲に変更された。その後11月12日に第3次ソロモン海戦に参加。第27駆逐隊しぐれ、白露、夕暮れ、ワガダルカナル島とラッセル諸島間の警戒が任務だったため、帝神艦隊、第11戦隊、比叡、霧島の後方を航行しており、大混戦となった第3次ソロモン海戦第1野戦には参加していない。洞野戦において第2駆逐隊より夕立が沈没している。13日白露は第16駆逐隊雪風、照月、しぐれ、夕暮れと共同し、第1野戦で火事故障の損傷を受けた戦艦比叡を護衛した。白露は機銃掃射で若干の損傷を受けた。午後になり第27駆逐隊は航行不能となった比叡の雷撃処分を命じられるが、発射直前にしぐれに中止命令が出される。実行されたかどうかは不明。続いて白露は一時的に第18戦隊の指揮下に入る。パプアニューギニアの雷に対する輸送作戦参加を命じられ、第27駆逐隊両艦と分離した。輸送隊は第2駆逐隊司令立花大佐を指揮官とする駆逐艦5隻、春雨、白露、稲妻、磯波、林をで編成されていた。11月23日21時0分、白露以下輸送隊はラバウルを出港し、雷へ向かった。24日18時以降、輸送隊は米軍機の執拗な夜間空襲を受けて第15駆逐隊のサシオが大破、大火災となる。サシオの陸民を各艦で救助した後、白露は林を砲撃により処分した。輸送作戦を失敗に終わる。次の任務はブナ輸送作戦であった。第10駆逐隊司令阿部大佐を指揮官として駆逐艦4隻、遊雲、巻雲、風雲、白露は11月28日19時にラバウルを出撃する。進撃中の29日昼間に輸送艦隊は B17 型爆撃機の空襲を受ける。白露は直撃弾と至近弾により全部が大破し、船体切断の危機に瀕した。戦死者6名、巻雲も至近弾により損傷し、輸送作戦は中止された。次の輸送作戦のため巻雲は白露に接舷すると便上陸軍兵を受け取り、巻雲、風雲は先行してラバウルへ帰投した。白露は春雨、夕雲に護衛されて夕刻にラバウル着、投了できないため白露は軽巡洋艦天竜に接舷して停泊した。ラバウルで応急修理を行った後、12月19日同地発、22日トラック白地機と工作艦明石で修理を行うなどして、1943年昭和18年1月はトラック白地で待機。1月24日姉妹艦春雨は空母巡洋航空隊基地要員を上枠へ輸送中に米潜水艦和風の雷撃で大破、格座した。2月23日天津風、浦風、小島に栄光されトラック着。2月16日白露は陽炎型の脇左舷機械のみ使用可能とともにトラック白地を出港して内地へ向かうが、悪天候の中で修理した電気溶接の部分に亀裂が生じてしまう。19日12時2隻はサイパンに緊急退避。長級司令部の命令での脇は先に横須賀へ帰投したので、応急修理を施した白露は25日単艦でサイパンを出港。3月2日佐世保に帰投する。全部船体を切断するなどの修理作業が長崎で7月まで行われた。白露の修理中も船局は動いていた。7月12日
コロンバンガラ島沖海戦に参加した第二水雷戦隊司令部は司令官伊崎少将及び司令部要員元機関人数と共に沈没した。そこで日本海軍は消耗していた第四水雷戦隊を解体し、胴体戦力と司令部をそのまま第二水雷戦隊に転用した。これにより第27駆逐隊も第二水雷戦隊所属となる。またしぐれが呉の雪風、佐世保のしぐれと歌われるようになったのもこの時期である。7月20日、第27火燎艦夕暮れが米軍機の空襲を受け沈没。7月24日、27火燎艦有明が座礁後に空襲を受け沈没。10月15日付で第27駆逐隊から除籍され、胴体はしぐれ、白露の2隻になってしまった。同時期、第2駆逐隊も夕立、村雨を喪失して春雨、サミダレの2隻体制となっており、7月1日付胴体解体。その後、サミダレは10月1日付、春雨は11月30日付で第27駆逐隊に編入された。ここに第27駆逐隊は白露型4隻、白露、しぐれ、サミダレ、春雨で行動することとなった。修理完了後の白露は再びソロモン諸島方面に進出、しぐれ、サミダレと合流した。11月2日、第27駆逐隊は第三水雷戦隊機関船内の字規律で米軍巡洋艦部隊と交戦する。ブーゲンビル島沖海戦、本海戦で白露は0052資金弾により火事故障、そのためサミダレと衝突して損傷し、白露は最大速力16ノット、サミダレは20ノットになった。ラバウル駅東後、しぐれ、白露は第5戦隊、妙高、羽黒、小越して内地駅東、佐世保交渉で修理を行った。1944年、昭和19年1月以降、戦団護衛等に従事、2月には大和型戦艦武蔵の護衛を複数回にわたって行う。2月10日トラックから14日横須賀、武蔵、平準王淀、白露、初春、道塩、玉並、24日横須賀から29日パラオ、武蔵、白露、道塩、藤波、24日、悪天候の中で白露一番砲塔照準砲が破損。修理中の少尉候補生1名が波浪にさらわれ行方不明となった。3月29日、連合艦隊司令部はパラオ大空襲を回避するため主力艦をパラオから脱出させた。海軍を辻健、武蔵、旗子、鳥海、高尾、春雨、白露、道塩、藤波、浦風、磯風、谷風、浜風は外洋へ出る。ところが武蔵は米潜水艦タニーに襲撃され、魚雷一本命中により消破。連合艦隊司令部は武蔵の直営用第17駆逐隊、浦風、磯風、谷風、浜風、唐白露、藤波、道潮に入れ替え、武蔵を含む4隻遅れへ開港させた。4月3日着、5月下旬より第27駆逐隊、白露、しぐれ、さみだれ、春雨、和美薬島への輸送作戦、今作戦に加わる。6月2日の第一次今作戦では戦艦扶桑、中巡洋艦青葉、羽黒、妙高等と出撃したが、米軍出現の情報によりソロンへ入港した。6月7日、美薬島増援のため第二次今作戦に従事、陸軍部隊を乗せた駆逐艦6隻、四季波、裏波、しぐれ、白露、さみだれ、春雨とソロンを出発するが、第27駆逐隊司令官春雨が米軍爆撃機の攻撃で沈没。駆逐隊司令白浜大佐が戦死した。白露も機銃掃射を受け4名戦死、5名の重傷者を出した。戦闘終了後、洋艦とともに春雨の陸務員を救助する。8日に美薬島北西で巡洋艦3隻、駆逐艦14隻、日本側は戦艦1、巡洋艦3、駆逐艦8と5人、
って編成された米艦隊と合戦するしぐれ、さみだれ等が勝破し、増援作戦は中止された。白露は魚雷8本を発射したが戦果はなかった。第27駆逐隊は米艦隊の砲撃を振り切って退避に成功した。その後、阿郷作戦発動に伴い第27駆逐隊、しぐれ、白露、および駆逐艦浜風、響き、秋下は第一補給部隊、日英丸、国用丸、西洋丸、のぼえを命じられ、6月14日にラバオを出撃して小沢機動部隊本隊との合流地点へ向かった。護衛時の隊形は第17駆逐隊浜風が先端戦闘にあって、浜風右斜め後方 1km に日英丸、浜風左斜め後方に国用丸、浜風 2km 後方に西洋丸が位置し、先端右側の日英丸、基準艦と左側国用丸の距離は 1km。 輸送船3隻は先端航行方向に対し逆三角型に配置されていた。さらに日英丸右舷 1.5km に響き、国用丸左舷 1.5km に白露、西洋丸の右舷後方をしぐれが、当船左舷後方を秋下が警戒していた。6月15日午前2時40分、ミンダナオ東北東海面は天気明暗、月齢 23.7、国もありて暗黒なりしも 12cm 双眼鏡にて 1500m まで艦影を認めたりという状況であった。船団は速力14ノットを発揮していた。当時刻、白露1685トンは米潜水艦の雷撃を回避中に船団内を横断することになり、タンカー、西洋丸、北洋汽船1536トンと衝突する。白露は爆雷と全部弾薬庫の誘爆により海上で炎上、2時43分から2時47分の間に沈没した。白露の生存者は第17駆逐隊浜風等に救助された。浜風によれば、スコールを抜けたところ白露の姿がなく騒動となり、浜風は補給部隊司令官の命令により反転救助へ向かう。すると白露水雷長が投げ込んだ訓練用魚雷頭部に発光装置があるの明かりを発見。午前6時以降全力で救助作業を行ったという。生存者巡視艦以上12名、可視艦兵143名、浜風報告では141名だが、西洋丸に2名救助されている。沈没地点、北緯9度10分、東経126度50分。日英丸戦闘商法によれば、事故発生地点は北緯9度50分、東経126度56分、または北緯9度9分、東経126度05分。なお白露と衝突した西洋丸は浸水被害を受けたものの重大な損傷とはみなされず、そのまま第一補給部隊としてマリアナ沖海戦に参加した。6月20日、西洋丸は米軍機動部隊艦載機の空襲を受け損傷し、護衛の第17駆逐隊雪風により雷撃処分された。8月10日、白露と春雨は白露型駆逐艦第27駆逐隊帝国駆逐艦席より除籍された。なお白露、春雨除籍から間もなく、さみだれは8月18日にパラオ近海で座礁、26日に米潜水艦の雷撃を受けて大破、放棄された。10月10日付で除籍、しぐれ1隻のみとなった第27駆逐隊も解体された。10隻が建造された白露型駆逐艦はこの時点でしぐれ1隻となっていたのだ。白露は10年近く日本のために奮戦し、日本を守ってくれた駆逐艦なのだ。ご視聴ありがとうございますなのだ。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いしますなのだ。